今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。新大阪を出ますと次は新神戸に停まります。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Shin Osaka. Passengers going to the Tokaido, Osaka Higashi, and subway lines, please change trains here at Shin Osaka. We will depart shortly after arriving at Shin Osaka, so please be ready to get off before the train stops. Thank you. ご乗車ありがとうございました。まもなく新大阪です。21番線の到着、お出口は右側です。お降りのお客様、車内に忘れ物なさいませんようお気をつけください。乗り換えのご案内です。さくら545号鹿児島中央行き7時15分20番線から、特急はるか7号関西空港行き7時47分3番線からそれぞれの発車です。新大阪に到着をいたします。お出口右側です。こだま674号東京行き発車いたします。新大阪を出ますと次の停車いたします。東海道新幹線ご利用くださいましてありがとうございます。こだま674号東京行きです。停車駅と到着時刻をご案内いたします。次の京都には17時3分、米原17時24分、湯浅島17時46分、名古屋17時58分、三河安城18時11分、豊橋18時30分、浜松18時48分、掛川19時10分、静岡19時17分、新富士19時30分、三島19時46分、熱海19時59分、小田原20時7分、新横浜20時28分、品川20時39分、終点東京には20時47分に到着いたします。重席は後より1号車から7号車までと、前よりは13号車から15号車までです。全席へとなっております。おたをご利用のお客様、喫煙のごご利用ください。
また、こだまも車内販売は営業いたしておりません。あらかじめご了承ください。次の停車駅は京都です。17時3分の到着。お出口は右側です。こだま674号東京行きです。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はこだま号東京行きです。終点東京までの各駅に停まります。この電車は全席禁煙となっております。こだま号を座りのお客様は喫煙ルームをご利用ください。普通車の喫煙ルームは3号車、7号車、15号車、グリーン車の喫煙ルーム
車内のご案内をいたします。